こんにちは、大チャンネルです。今日はある報告がありまして動画を回しております。今日は1月6日なんですが、私たち家族になりました。イエーイ。家族になりましたって、家族じゃないのって思ってる方いると思うんですけど、あのライパパライママと呼んでるのは、まあ、間違いではないんですけど、まだ実は結婚を今までしていなくて、でこの度1月6日に入籍しました。ということで、私とライは名字が違ったんですね。なんか、まあ、どっから説明すればいいのかわかんないんですけど、まず、まあ、一緒に住むことが決まっていて、ライパパと私が、うん、で一緒に住み始めたらワンちゃんを迎えようねって言ってたんですけど、うん、ちょっと順番が前後して先にあのライパパは寮に入っていて、私は実家暮らしだったので、私の方のお家でまずもうライと出会ってしまったので、ライを迎えて、でライパパはライを迎えて1ヶ月後くらいにうちに一緒に住むようになったみたいな、うん、だからまあ同棲してたって感じですね、うん、手っ取り早く言えば。でまあライのパパとママであることには変わりはないんですけど、ライの名字はライパパの方の名字だったので、私だけ名字が違かったっていう、うん、そういうことです。別に何が変わるってわけでもないんですけど、とりあえず皆さんにはちょっとご報告をしたいなと思って動画を撮りました。はい、みんな家族になったっていう話です。そう、私もライとやっと同じ名字。あ、なんか来ちゃった。ということで、これからもより一層ライ家は仲良く、 YouTube も頑張っていきたいと思いますので、どうか皆様よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。